さあやっていきましょう。いよいよこの待ちに待ったこの企画、レジェンドハム対模式用シリーズのハムの対戦をやっていこうかなと。レジェンドハムってレジェンドハムってあれだぞ、本当にあれだぞ、誰みたいなことになるからな、言っとくけど。ということで、どうもアザラシです。また野球アソを起動してやっている。ですね、まずレジェンドハムを作るにあたり選手を作らなくちゃいけないでしょ。すいません、チームを作らなくちゃいけなくて、でこれ野球アソでは選手メーカーみたいな、こう選手のカードを集めて選手メーカーみたいなのがあって、でレジェンドハム作るの大変やんって思ってたんだけど、これこの状態だと分からんね、この状態だと分からんね。これがこうするとですね、なんと R ボタンを押すと L ボタンを押すと、ここにこう何年にどのチームに所属していたかがちょっと分かるっていう。エナチとかもうレジェンドすぎて収まりきらんからね、主な記録が他とかになってるもん他とかになってるもん。まあ一応ほらね、この選手も日ハムにいました。81年から84年前だ。どこまでをそのレジェンドハムって言った時に、ハムで活躍ないしてない選手をレジェンドハムに入れていいかどうかは、ちょっとそこは本当にハム通の人にご査定いただきたい。例えば張本なんかはもう完全にハリーさんはね、完全に日ハムのレジェンド OB だよね。59年から75年まで在籍、もうレジェンドだから。主な記録は MVP、 新人王、首位打者、最多安打、最高出塁率9回他で終わりだもん。もう見えないもん。人によってはね、あんまりその記録がなかったりしてね、例えばこの岡持ちとかいう、岡持ちこんなの見えない、ちょっと待ってよ、島田誠とか、島田誠は素晴らしい選手、いろいろ調べ、ちょっと調べ、例えば栗山英樹とかね、栗山英樹とかほらゴールデングラブ賞ぐらいしかないからさ、好きな言葉が主な夢は正夢とか出るだけだからこの OB の選び方の基準よ、よくわからんね。なし、何もねえのになんでここに OB ずらしてここにいるんだ。まあこの岡持ちって選手に、ね、あれがあるわけではないけど、何かあるわけではない、見てたいろいろね。ということで、まずはレジェンドハムを作っていきましょう。一応ね、シコシコこう、シコシコっつうのかな、コソコソも違うな。これね、この選手のトレードとかっていう機能もあったんすよ。あるんすよ、トレードっていう機能も。インターネットやここで交換とか。もうね、トレードもせずに755枚、さっき見た10ばっかりだったでしょ。集めきってるから、俺とかいう、野球つく、ドリキャス野球つくシリーズをやり尽くした男に関してはもう、あれだから。本当にもうやりまくったから、カード全部集まる勢いで、755枚を全て集めようと思ったら、最後の1枚は755分の1なのではないかという気がするんだけど、そうだね、そうじゃないのかな。まあ、レジェンドハムっつうか、どうしよう、OB を中心に選んでいくのがいいかな。さあ、エナツですね。もう、これは、何なんだろうな。9位で、制球 S。スライダーがほぼマックス近く、150キロ。打てるわけがない。さあ、次どうしよう、一応入れとく、一応入ってる選手を、とりあえずリストアップした選手をとりあえず入れていこう。榎本、それから尾崎幸雄すげえ、159キロに9位です。まあまあまあ、どうあまり何も考えずに、金石、あれ、テルヒトの方じゃない、テルヒロの方だっけ、どっち、多分テルヒロの方だったと思います。これは、待ってよ、金田だよな、金田ね、金石もだよ、どっちもじゃねえ、金田、テルヒトだったか、金田何兄弟かいるんですよ、金田、野球界には金田何兄弟か、金田正一かな、小一かな、いるでしょ、400勝投手の。その弟とかも、普通にプロ野球の中で活躍してる選手でしてですね、ややこしい。柴田康光。1984年から94年。と書かれている、俺のメモには。それから白井安勝。安政。
全然全然だぞ、正直全然だぞ。高橋和美かな、次どうなんだろうな。ほぼほぼ巨人の選手なんですが、高橋直樹、これはこれはあの日ハム OB と言ってもいいですね。土橋、土橋正樹、押しも押されるハムの、ハムの大エース土橋、野村、野村治、うーん違うかもしれん、これはこれは違うかもしれん、あんまり在籍感ない。真柴、真柴、うーん78から88、まあ、長いっちゃ長い、リリーフぐらい、リリーフかな。松浦弘明、それから三沢敦、そして村上、村上正則なんかはね欲しいですね、欲しいけど、ハムにいたのは最終年のちょろっとみたいなぐらいのもの、まあ森中力って読むかな。キャッチャーはですね、ハムのキャッチャー田村藤尾ぐらいしかいないです、 OB の中に。うん、あとは若菜がちょろっといるぐらい。若菜はあんまり、若菜は1989年から91年までの3年間だからな、ちょっと入れるのは、まあ、一応入れとくか、一応入れといて後で外すか。若菜、内野手、内野手は柏原、それから柏原と五十嵐慎一っていう選手。まあ、柏原はもうご存知柏原って感じですわな、笠原、柏原純一。ただまあ、あの入団時は別に日ハムではない、阪神に行ったのかな。それから大下剛、これ奇軍曹大下剛、うんいいですね、足が速くていいですね。そして、佐々木真一、佐々木真也ですわ、佐々木真也、それから高木、高木豊は違うと思うんだけどな、1年ぐらい、94年の1年だけいた。あと古谷、どれだ、どこだ、あれ古谷、小屋かな、うん、古谷、これだ、古谷秀夫。打率2割7分3厘にしては守備を偉く評価されてないな。で、大橋薫、この人すごい、あれらしい、守備の名手らしい。それから広瀬哲郎、守備の名手、ん広岡じゃない、広瀬哲郎それから外野手は井上、大石、大島、大島監督の守備が過小評価されてないか、盗塁数88でまあまあ盗塁しているし。で、岡持ち夫婦じゃないな、顔が長い選手面白いそれから島田、全然あのハム好きとか言いながら知らなかったんだけど、島田誠ってめちゃめちゃいい選手だよ、この選手、この人、うん。それからツスエとか言う、ツスエとか言う、いやいやあんまり。それから、張本ですね、張本、まあ、こんなもんでございますわな。ガチ OB、日ハム OB 勢で固めたらこうなるわ。で、まあそっからさらにもうちょっとこう、まあ、野口とかキャッチャー野口とか小笠原とか、まあ、野口、まあ、分かりにくくなるからやめとくから、田中幸雄とかも入れておきたいけど、でもとりあえずこういう感じでメンバー確認ちょっと多いのでね、何人か外しましょう。江本は外そう、江本でいいんだったっけ、なんか江本か江本か分かんない、野村、あと三沢ってのが85から86しかいないから外していいと思う。これも82から84 12、こんなもんかな、大体こんなもん、うん。あとはまあ大体日ハム在籍年がそこそこある選手で固めていると思い、尾崎幸雄、このように62から63と書いてある、少ないな、うん、
まあ入れとこうか。はい、決定。じゃあ今回はね、この OB、 レジェンド日ハムチーム対と言いつつ OB で固めちゃった。誰をじゃあ現役で入れるべきかって言ったら、田中幸雄と小笠原ぐらいかな。あと新庄、田中幸雄と小笠原と新庄、ガンちゃんぐらいかな。この年のチームからもしもレジェンドハムに入れる、あ、かな、金子誠も入れてもいいかな。ということで、まあ、やっていきますか。2年目ハムのデータはこちら、そしてこちらがさっき作ったファイターズのチームっちゅうことで、 DH あり、向こうが先行。どこで戦うのがいいかな。ハムだから東京ドームになっちゃうか。東京ドームあんま好きくないんだけど、まあしょうがないか、東京ドーム。珍しく編集するカットポイントを作った。データがね、データがどのメモリ、パワーメモリーに入ってるか、ビジュアルメモリーに入ってるかわからんかったから、それちょっと小細工って言っていいかもしれない。向こうのあのチームいじりたいな。まず高木豊が一番が気に食わん。三塁フリアっていうの入れるぐらいだったら片岡入れた方がいいような気がする。レジェンドじゃないな、賞味レジェンドじゃないな、不満が残る。ガチレジェンドチーム、じゃあ三塁フリアにするんだったらファーストがサードに置いた方が、やっぱあのこうやってその野球作ったけども、野球はその OB で見てみると、まあそのあれだな、やっぱ小笠原とかはもう押しも押されぬ。これは取れんぞ、それは無理。ういえ、しまった、プレッシャーですわ。小笠原とか片岡とかはあの辺はもう小屋のあたりでももしかしたら全然レジェンドかもしれんね。柏原とかはまあ一応ハムに在籍した。日ハムといえばなんか外野も、外人選手も結構あのね、花があるよね。あんまり知らないけど、ブーマーが日ハムか。さあ張本っすね、3割、この見えにくいけど3割8分3厘とか言って、一番いい年の成績を出してるのかな、これ。下は、おい、何やっとんだ、小笠原は。何をやっとるんだ。まだ清宮の方が守備がしっかりしてる。まあ、飛びついた俺が悪い。土橋正幸がね、あの、自分のメモだったら、62か63って書いてあるんだけど、調べてみたらあれだね、ちゃんとやっぱりハムの、抜群のハムの、 あの主力選手っすわね。主に1956年に入団したから1967年までハム一筋で投げてる選手でございますね。年によっては30勝16敗とか、20勝16、20勝15、27勝16敗とか、200勝はしてない、162勝135敗だから200勝こそしてないんだけど、勝率は凄まじいな。勝率凄まじい。それでいながら防御率も通算で、そのスライダーは打てんが、いや、通算防御率 2.66 ってすごない、すごくない、時代的にはまああれだけど、この選手がまあすごい成績いいんだけど、30勝とかして、でもノンタイトルなんですね、タイトルなし、9連続奪三振とかそういった記録はあるけど、この時代に、同時代にあの稲尾、神様仏様稲尾様の稲尾が
投げてるから、この土橋が30勝した年に稲尾が42勝してるから、1シーズンで、そりゃ日の目は当たらんわっていう、押しも押されぬエースなんだけど、すごい時代だよな。もうピッチャーがバンバンこう投げさせられるというか。じゃあその稲尾とこの土橋が投げ合ったらどっちが勝つのっていう、それ知りたいわ。投げ合わなかったのかな、お互いに、同じリーグでしょうに。スーパープレイ井上。まあ、田村が日ハムとして最高のキャッチャーなのかな、田村富士雄ね、どうなんですかね、まあ、少なくともこの野口じゃないわ、鶴岡かってなるし、さあ清宮だ。こうして見ると素晴らしい成績だな。1年目で2割7分6厘22本89打点もかっ飛ばしてんだから。いいんじゃないですかこれは。ナイス、建築。センター、張本とかいう暴挙。センター、張本とかいう暴挙をやめろ。ああ全然読みが外れた。スライダーのつもりで振りに行ってシュートだけど、球速が同じぐらいだったからかろうじていい感じになってる。ダメじゃんよ、高めのフォークは。ずるいよそれは。田中健介もあれだね、日ハムのレジェンドっちゃレジェンドだよね。一応今回のやつから確かチームか向こうのチームから外したんだけど、村上正則っていう投手がねいて、まあ最近の野球ファンからしたら馴染みが薄いっていうか、自分だって別に知ってるわけではないんだよ。1960年代に活躍した選手だからね、あの知る由もないんだけど、その時代にあの初めて海を渡った日本のプロ野球戦、やった逆転、全然気持ちこもってなかったね。村上正則の話をしてただけだからね。まあ、あの、晩年にちょろっとハムにいただけだからね。ハムの選手かって言われたらあれだけど。言ってみりゃ、あの、村。え？村田？トール？スグル？いるよね。巨人からハムに行って、ハムから。なんだっけ？村田トールかな？今検索中っす。透明の塔の字を書くんだけど、村田通りで当てた。もうこのからくり嫌だ。からくり球場嫌です。なんだ、正代付きじゃ抑えられる気がしない。ションベンチェンジアップじゃ。まずいまずい、また島田誠が。島田誠っていうのはあんまり本当にハム好きを公言しておきながらこれで調べるまでよく分からなかったんだけど、もう10年か10もうちょっと長いぐらい、あのハムの日ハムのうい日ハムのセンター、1番センターをずっと張り続けてきた選手なんですね。うん。いやー、どうかな。ポロって、ポロリもあるよ。島田誠だった今。違う選手じゃなかった。この正田で張本を抑えられるのか。ハリーなんつってさ、朝のご意見番の番組で出てますけど、れっきとした日ハム OB なんすな。もっと敬わなくちゃいけないわ、日ハムファンとして。
ダメだ、抑えられねえわ。全然抑えられない。ガチンコの勝負だからさ、これも負けたとしてもあげるよっていうつもりだけど。ピッチャー変えて変えます。桜井見える、それは見えましたわ。走ってるのが、走ってる姿がもう見えた。大島康範、自分が日ハムを見始めた頃に監督は大島だったな。なんで守備ボロすぎる、なんでエンドランなんてかける。よし、逆転しましたよ。逆転ファイターズって言われるとこっちのチームかなと一瞬思ったけど、そういやしてないよ。こっちは逆転されただけだった。金子誠なんかもう押しもされるレジェンドだよ、レジェンドだよね。ストレートが重い、ストレートが重い。フルヒットにするには甘く入ってくるであろうフォークボールだと思うけど、頻度は低いな、フォークはな。ああ、早いんだよ、速くないんだけど早いんだよ。ストレートが頭にあんまなかったから。桜井はなんかなんだかんだでなんだかんだで抑えてない。外角のストレート、ね、完璧。大石投手、この選手ね、なんかあのちょっと長打力あるんだけど打率がすんごい低いんや。プロ通算でも2割ちょいぐらい。でもベストナインは7回ぐらい輝いて、ゴールデングラブか、ベストナインゴールデングラブ賞ね。むちゃくちゃ守備がうまいっていうことなんだろうなっていう。そんだけ打率が低くて使われ続けるっていうことは、まあそんだけ守備はすごかったんだろうなっていうね。当時のパリーグとかさ、あんまりテレビ入ってなかったろうから、映像としても多分残ってないんだろうけどね。なんでもあの、なんつんだったっけ、スイッチトス、洗い場の前に、日本のプロ野球で初めてその、こう、ショートとセカンドの連携プレーをこう、と、技をしたっつう、そういう選手らしいっすよ、大島、豊か。工場の城の字を、城の字一字でどう読むのかと思ったら、豊かと読むという。なんか、守備が雑。雑にやるつもりないんだけど、また島田誠がバントの構えしてる。さっき3番島田誠じゃなかったな、3番このチーム3番あ柏原か。これはまだ日ハムのことあまりよく知らないんだなっていうの、 OB のこととかよく分かってないもんね。広瀬哲郎とか出てほしかったな。なんなら出してほしかったな。ちょっとね、あんまりあの覚えてないんだけど、広瀬って選手いたなっていうのは覚えがある。そういう選手がいたなっていう、そういう OB がいたなっていうのは覚えが。なんでもね、あの田中幸雄と同い年で、で田中幸より後から入ってきた社会人の選手で、守備が上手いから、当時の田中幸を正遊戯手から引きずり下ろした選手だっつってね、あのウィキペディアには出てた。これホームランじゃね？抑えられん、こりゃこりゃ抑えられん。どこ投げても大体打たれると、大体打たれる。
立山とかどうなんだろうね、日ハムのレジェンドがって言ったら どうなんだろうね。音が切れました。ファウル。さあ、身を取り直します。見送ってボー。村上正則の話をしようと思ってたのに、なんかすっ飛ばしちゃったな。すっ飛ばしちゃったな。まあ、日本人初のメジャーリーガーは野茂ではなく村田義則という選手であるということを語りたいと同時に、あのすごいひどい状況条件で日本に。あ、これ刺され、あ、よかった。日本に呼び戻されたりしたという悲運の選手かな。大リーグでの活躍も、おお、惜しい。コツコツヒットを重ねていくしかないんだが、ダメ、高めのストレートが速いんじゃ。ようやっとるだろう、このこっちのチームは。ヒット2本で2点だぞ。ようやっとるだろう。今の打てるやつおるんか。いやー、無理やり打ったな。インコースのシュートを無理やり外角の外角まで伸ばしたバットのあの根元でガイッとこう、ガリッとこう無理やり右方向に押っつけた感じだなっていう。あー、ちょっと分かったよ。ちょっと多分スライダーかなっていう気がしてね。ほら、打率2割1分4厘でございますね。2割1分4厘って、2割1分4厘って。でもそれでもなお使われるだけの守備って言ったらすげえなって思うよな。きっとそれはすごいんだろうなっていう、見てみたい。この島田誠って選手はね、あのタイトルこそないんだけどね、打率もいいし盗塁も結構しててね、うん、だからパリーグのその時代って言ったら、まあ、あの福本とか大石大二郎とか、その押しも押されぬ超 スピードスターがいるから、そういう選手ばかり名前残るんだけど、そういう選手ばかりこう、あ、すごいなって言って後の歴史の中で語られるけど、島田誠っていう、やっぱり日ハムファンとしてはそういう選手もいたことを抑えておくっていうのは大事なのかなって気がするね。日ハムファンは島田誠を押すみたいな。まあでも福本とかと比べたらさすがに格が、いやがしまった、ストレートと思って振りに行ったが、今のシュートしか酷いだろう今のシュートフォークは。うまく打ってるけどな、ライトフライだ。さあもう7回、ただ殴られただけで終わってしまうな。これハリモトやばいな、さすがに1本ぐらい抑え込もう。外からのカーブで、よし、完璧。サブロキモンキースの伝わらないモノマネで、元日ハムの誰だっけ、ウィーズラー、ベーベーベーっていう、あのネタのなんたら出てこねえ。その時代の日ハム知らんねん、正直。日ハムファンじゃって言うとるけどさ、ジャケ言うて全部知っとるわけじゃねえじゃん。知ってるわけじゃない。自分より生まれた前のあれとか知らんし。なんなら元阪神ファンだったし。
阪神っていうか新庄ファンだった。元新庄ファンだったから新庄が日ハムに移籍した時に一緒にくら替えして日ハムファンになったっていう、そういうあれがあったりなかったりするんだよね。まあ、もともと広島出身なのになんで日ハムファンだっていうのは、広島出身なら普通広島カープファンだろうっていうことなんだけどね。それには複雑なわけが、複雑な過去が、アザラシの複雑な過去によって広島ファンじゃないんですね。複雑でもない。周りがなんか、周りが全員広島ファン、カープファンだったら、周りが全部そうだったら別のになりたいみたいな、天の弱的なあれない。みんなが黒だったら自分は白って言いたいんだ、みんなが白って言ったら自分は黒って言いたいんだ、バランスがただの天の弱ですな。いやでもなんか昔のドアンコ期の阪神はまあまあそれはそれで魅力はあったんですよ。なんか BS とかでテレビやってたの見てたもんね。まあ母親が阪神ファンだったってのもあるんだけど、ね、ドアンコク時代の阪神って言ったらね、伊藤、遠山、葛西、遠山、葛西、遠山みたいな、和田がね、あの暗黒時代の阪神の和田のなんかこの渋さとかが目に焼き付いて、それで日新、それでやっぱね、あの暗黒の中で輝くんですわ、新庄という存在が。ひときわにそら新庄好きになりますわっていう、もうあのピカソのゲルニカの絵の中になんか赤いバラがあるみたいな、そんな感じだよ新庄の存在っていう。それがもうね、阪神タイガースからメッツへ渡り、サンフランシスコジャイアンツやらなんやらかんやら、メッツとサンフランシスコジャイアンツだけだっけかな、他の球団行かないよって、その2球団だと思うけど、そこか、そこ行き、行きのハムに帰ってきて、それまであんまり日ハムのことは認識してなかったけど、やっぱ新庄が帰ってくるかってことで、ホームランじゃないかこれは、よし誰なら喋ってるけど、それなりにあの打つ方はおろそかにしてないつもりだったんだけど、いや3点が限界だな。ガチンコの対決だから、あの試合展開は盛り上がらんでもこのまま上げちゃうよ。当たってくれ。立山が普通に抑えてて、まあミラバル抑えの よし取れた。よし、最初のクソみたいな守備がなければもう少しやれたかな、いい試合になったかな。ハラハラドキドキの展開が見たいよな。まあでもこんなもんですわ。うん、こんなもん。 OB 語りもしたしね。島田のこと3割3分14本40歩47盗塁300盗塁近く盗塁しててね、それはまあ盗塁の名手ですわっていう感じがするわ。日ハムには従って、そのまあ長い歴史の中で盗塁王っていうのが、まあ、この島田誠をもってしても盗塁王になれなかったぐらい、当時のパリーグは福本豊とか大石大二郎とか俊足の選手が席巻してたからタイトルは取れなかった。日ハムは40何年間ぐらい、47年間近くぐらい陽大館が、陽長素かな、陽大館になってる、陽大館が盗塁王のタイトル取るまで盗塁のタイトルが取れなかったと、空白だったということらしい。で、日本人で盗塁を取ったのはもう50年ぶりぐらいとか、そういう感じで西川遥輝なんだそうだ。だからハムの選手は足が速いっていうのは、足盗塁王のタイトル取れるっていうのはすごいことなんだろうね、歴史的に言うと。このピッチャーは中継ぎなんですかね
白井康政かな。白井康政言ってるね。全然すごくないぞ、言っとくけど。検索してみたら。白井康政。ああ、入っとるな。打てた。やばい、白井康政を検索してたら負けちゃう。よし、勝つ。よし。白井康政、その後広島カープにも行ってるね。1988年から1996年まで。うん、通算勝利数22勝。よっしゃ22勝28敗で登板数は143、登板回数が143回、プロ7年で455回しか投球回もないし、防御率なんて通算でも 3.69 だからね。入ってる。 2.66 って何の数字なんだろうね。入ってるね。あ、一番いい時の数字かな、もしかしたら。一番いいでもないけど、投球回かな。一番投げた年かな、うん、10勝3敗の年か。やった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 。金子誠と出すしかないんだよな。こんな終わり方でええんか。白井康政に抑えられて終わってんか。高校卒業後、日本ハムファイターズの練習生となり、1987年オフにドラフト外で入団とか、そういう、ちょっと面白そうな、あの、経歴の持ったピッチャーですけど、セーブキラーだったらしいよ。うん。でもね、22勝の選手とかはさ、レジェンド扱いしていいのか？はっきり。これぐらいの選手だったら、今のハムの選手だってね、有原とか、下手したら斎藤佑樹とかでも20勝ぐらいしそうじゃないかなと思う。入賞してないかな、まだ。うん。ということで、レジェンドハムとの対決でした。楽しんでいただけたでしょうかね。あんまり、あの、知らない選手ばっかりだし、喋ってばっかりで、試合展開もこんな感じですけど、記念の試合ということでね。まあ、これでしばらく、野球つくと野球がそっとはお別れかな。寂しいような気もしますが。せっかく作ったこのデータがね、もったいなくなるのかな。まあいいや。ほなまた。